ちょっとね、時間が時間なんで、友達に遊ぼうってね、言ったんだけど、オンラインですら遊べず、あ、どうすんだこれ。ね、何してんの。あ、隠れてんの。あ、B ボタン、帽子ね。A はこれ何も持ってないのか。あー、もうわかんないんですけど。え、走ったりもない。あ、ボタンもしかしてこの3つだけか。え、もうわかんないんだけど。あ、上で登った今。あ、上で登った。あら、はいはい。あのね、一人でやらざるを得ないと思ったから。この状況と雰囲気にね、まあ、深夜であるってことと、あんまり騒げない、部屋の電気も消えてる、この状況に合った、おお、どうした、ゲームをね550円で買ってきた。自分の心臓の音とさ、はぁーってはぁーってこの声で逆に怖いんだけど。あ、なんか押せるんじゃないこれ。ん？なんかある。これ絶対死ぬやつじゃん。はい。はい、やっぱりね、押せるんだよね。あー、で、上に行くと。要は A、B、Y をうまく使って、でも Y、あ、Y は数が決まってるんだ。マッチは数、あー、出たんだな、急に出たよ。で、これで1回マッチが使えますよ、みたいな。あ、歩ける。あ、歩けた。え、でもこれで歩けるってどういうこと？なんかあんのかな、時間制限とか。なんかこのまま、出ちゃうところもある。え、今時間かな、どっちだろう。はしごに差し掛かったからかな。あ、時間だ、時間だ。勝手に戻ったんだ。そらな。これ鉄の、これは多分押せないよって意味なんだろうな。うん、刺してこ、刺してこ。はしごからは行かずこ。もうなんかいいんじゃん。え、今距離かな。あ、多分これ登ったら死ぬんだな。ちょっと確認しよう。嘘でしょ。これで隠れないとおかしいだろ。じゃあもうギリギリ近くで隠れればこいつ追ってこないのかな。死ねねえの、ちょっと。え、どうすんの、どうすんの、どうすんの。え、どうしよう、どうすんの。これか、もしかして。あ、全然違う。違った。あ、そういうこと。あー、なるほど、ヒントなんだね。あれは一回だけ周囲全体を見れるっていうアイテムか。あーはーはーはは。どうしよう。あいついるじゃん。こっちからこう行けばバレない。バレないんだ。あいつ登れないから。あ、なんだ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 。押しました。この上行く必要あんの？もうなんかだってルートあるよね。戻れゃいいんだよ。あ、マッチがある、マッチがある。マッチ取りに行こう。これをこっちから押して。パズルゲームだね。ホラーじゃないな、俺。まあ、ホラーだと思ってやってないけど。で、ここ取って。いや、なんかさ、なんか、
狙われやすくなってでもいいから走りたい。これ右行けないとかないよね。おお、何、引っ張れる、引っ張れるよね、引っ張れるんだ、だったら引っ張れるんだ。あれ、 あれあれ、嘘でしょ。どうすんの、そしたら。積んでんじゃん、積んでんじゃん、積んでんじゃん、バカ。どうすんの。これで普通さ引けるよね。ちょっと、いや、これは罪だと思ってますよ。罪でしょ。死んでやり直せみたいなことなんじゃないの。さあ、こっちにあいつがいて、はっ、いけんのかーい。あー、惜しい。いけたな、今の。あ、びっくりした。押すんだね。あれ？あれ、もしかして俺電源切ってきちゃった？嘘でしょ？嘘だろう。いや、でもこれ、まっすぐ行けんじゃないか？こっち行けるよね。ほらほらほら。これ入れて、あー、電気ついてんじゃん。じゃあ最初のでよかったんじゃん。死に戻りした後スイッチ押すだけだったのか、バカ。無駄な移動だったわ。電源入れればよかったんじゃない。なんだよ、分かりづら。よしよし、じゃあもうこれ死に戻りもテクニックになるな。村、ああ、一生もう終わったんだ。家に行った化け物は何だ？家にいたのことかな？おっと待って。おっと待って。いいの？これ全部押しちゃって。ああ、いいな。登るために押すのか、これ。離して、離してて。ああ、ちょっと待って、あら、え、これどうすんだ。持てる、持てたりする。あ、持った。なんだ、びっくりした。あ、何これ、これも A か。 A ボタン万能。ここも上をキーで登るのかよ。 A ボタンが万能だな、これ。あれ、あ、 A ボタン押すと止まっちゃうのか。なんなら連打しながら行こうかと思ったけど、さすがにそれは無理か。あ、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 違った、壁かと思った、ここ。どうしてる、引っ掛けじゃない。いや、コンセプトがいいのにコンセプトが生かされてないっていうさ。そもそもこの無敵技があるっていうさ時点で何にも今俺怖くないんだけど。あ、危ない危ない。そして万能な A ボタンね。いやいやいや、作業作業。いや、なんか500円、550円っていうのがかかってきたぞ。いや、ここまで何にもなし。なんなら村入ってからパズル要素なし。ちょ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 、びっくりした、自分にびっくりした。これやったよ、さっき。しかもさ、これ暗いからこそ押して進むしか考えつかないよね。全然マッチも生かされてないしさ。はい、
通り過ぎてますよ。ちょっと通りますね。さよなら。なんかさ、声と音で、いや、ここ隠れなきゃダメなんじゃないかとかってなるんじゃなくて、もう目視してから隠れられるからね。だからこの視界の狭さにも恐怖感ないですよ。だって目視して対応できるんだもん。視界外から襲ってくるとかさ、ないんだもん。まさか？ああ、違うん、違うんだ。せっかく帽子の中に隠れるっていう、帽子の中に隠れるっていうさ、せっかくの要素を生かすチャンスでもないんだ。お、なんかいる？なんだこれ？なんだこれ？寝てらっしゃった！わかんない。あと対処できんのかよ。いやだからこの方式良くないって。箱がある、じゃあとりあえず押してみようで、このここを解決しちゃうの良くないって。じゃあ行き止まりか。あ、やばいんじゃない、やばいんじゃない、さすがに。こういうのやばいね。危ない。これさ、3、4、5、6、7、8、あ、画面の周りが赤い。あ、あー、なるほどね、なるほどね、なるほどね。しっかり休まないと、続けてやったところですぐまた息切れしちゃうみたいな。息止めてんのかな。え、いけるんだけど。はーい。あー、そっか、地形を覚えてないとさすがにね。え、ぴったり地帯が必要なんだったら、これなんもないな。もう脅威でもなんでもないぞ。マッチのさ、マッチの必要性がないし、上にマッチも大して出ないっていうね。どっちかでしょ。超必要なんだけど数が少ないか、もしくは、そんなに必要じゃないんだけど、たくさん出るから使っちゃうかみたいな、どっちかのバランス、あ、なんだなんだ、じゃないと、意味なくない？え、なんで？開けた先が行き止まりとか何？迷路か。迷路だと言ったら、矢印あったし。いやーさ、このさ、ブラウンストじゃない？おっと、おっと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 ？お、さすがにここは使っとくか。ほい。あ、3匹いる。ギリギリまで近づいて。今、あ、ダメ！間違えたボタン。なんて今は i ボタンだったの。あ、あ、隠れらんないんだ、この間。そういうことか。そういうことだったのかな。今、あれ、ここって今さあ4匹。あ、でも先あれ何もなさそうなんだけど。あ、もうねえじゃんかよ。なんだったん？あそこ。これ最強じゃない？ちょっと発見しちゃった。あのワオワオっていう時間があるだからさ。
これでも有効ってことじゃん、これ。全然消費しないで隠れるふりみたいなさ。例えばこれ起こすでしょ。あ、起きないの。あ、起きた起きた。このどうしようもねえな。ちょっと。もう台無しだよ。びっくりした、新しい敵かと思った。3つ目になっちゃったよ。うそ。急に来た。落下し急に来た。え、あそこマッチだけか。じゃあなんだ、落下して死に戻りの方が早かった説もあるな。だってここ多分落下した場所だよね。で、どうせ右行き止まりでしょ。ああ範囲間違っちゃった。勘だけどさ、多分こっちなんもないと思うんだよね。あ、赤い、やばいかも。完全回復。これできちゃうのダメでしょ。ここバランス作った方が良かったんじゃないの。かあ、さすがにここはスペースないな。あれ今ね、自動で元に戻ったんだけど、自動で元に戻った状態から全回復狙えるのかよ。ああ、ちょっとここはさすがに、どうしますかね。こういうゲームかこれ。え、絶対こっち行くとこじゃないだろう。あれ、こういうゲームなのかな。こういうゲーム説もあるな。いいの？いや、負ける気しないんだけど。いけちゃうし。あ、行きましょうか。あの上下のはしごとか意味あったのかな。いや、本当は迂回してくるんだったんじゃないの。あんな強引に突破するとこじゃないんじゃないの。いやさ、仕様からさ、これできるんじゃねって開発者がやらないとダメでしょ。あ、でも、いや、でもそれも見越してのテクニックなのかな。やり込んだ人が実はあんな突破の仕方ができるんですよって気づくレベルのことなのかな。いや、だとしたら甘いよ。プレイヤーはあのぐらいやるよ。なんならさ、550円っていう時点でさ、それをやらせる布石になるんだよね。なんか穴あるんじゃねっていう見方をされちゃうと思うよ、逆にその低価格ってことで。まあその価格って作ってからその価格になっちゃったのかもしれないけどさ。あ、落ちる。あ、大丈夫か。声が聞こえる。いるね、やっぱいたね。あ、ここむずいじゃん。あはは、やった、むずいじゃん。いや、そっち向くんかい。そっち行くんかい。この距離よ。はい。で、挨拶して。だからダメだって、俺の視界とさ。索敵範囲一緒っていうか。
あ、いけちゃう。あれ、これいけちゃう。矢印があったし。こっちゴールだ。あ、なんだ、下のルート何だったんだ。いや、まあこんなの起こしてもいいんですよ。はしごまで来るのかな。さすがに登ってこない。ドアドアの敵の方が怖い。あいつ能力低いな。はしごは登れないわ。箱は越えてこれないわ。こっちまで来い。来い。これで見失う理由がちょっとよくわかんないよな。そのこれで見失う理由がもっとわかんないよな。でしかも索敵、視界の外に出ると索敵してこない。ゆるいな。対象年齢な、対象年齢によるよこれな。あー死ぬ。何ここ。あれああ何や、なんか上に行く意味は全くなかった。これが押せるんだよね多分ね。押せる。これ突破できる。できない。嘘。いやー、あの罠どうすんのって思ってたんだけど、はめれば進めんのか。一石二鳥じゃんか。あ、結構やばいぞこれ。集まれ集まれ、近づいてこい。よし、行くぞ。3体ぐらい、3、4体だったらいけんね。あ、もういいよ、やりすぎた。あ、マッチがある。だったらこの先は行き止まりであるべきだけど、行けちゃう。どの配置の場所よ。あ、危ない危ない、勝手に動いた。ちょっと近づかせようかな。こうして近づくでしょ。こういう固まりますよね。なんならこっち来い。あ、こっち来い。あー、ちょっとこれ配置が悪いか。そんなことはない。あ、ちょっと回復した。回復したいかな。いや、でもさ、このシチュエーション多すぎね。これ成功法なのか。あ、多分これが多分想定してないのかな。なんかこう一回一回こうこうやって顔出しては潜り、顔出しては潜りで、なんとかここを突破するみたいな作りにしてるつもりなのかな。これでだから全開するっていうのは多分想定してないのかな。いやー、だってこのゲームをさ、両ゲーっていうスタンスで挑めないんだけど、ごめんね。これギリギリ、どれだけギリギリで帽子になれる。なんだよ、行き止まりかよ。あいつは虫を乗せて、こいつを呼んで、はい、危なかったぞ今。
で、ここで、あれですよ。あの、ヘイベルハウス。ヘイベルハウスみたいな感じにして。なんだったんだ、このボタンじゃあ。なんだったんだ、このボタン。なんか全てとは言わないけどさ、全てとは言わないけど、こう意味を持たせてほしいんだよね。あーでもあそこ罠なのかな。なんかあると思って入ってったら別に何もなくてモンスターばっかりで、でこれの隠れてやり過ごそうとするんだけど、でも息切れして死んじゃうみたいな。あそうだった。だからこのテクニックがこのテクニックは作者の想定してないところで、あそこはだからこう自利品になって死ぬ罠なのかな。多分そうだな。 これで前回まで回復できるみたいなことは、よし、これはあれは作者が想定してないことだと思って進もうか。じゃあここからは回復はできないと。帽子かぶり連打の回復はありえないとしましょう。じゃあ縛ってこう、ここから。あぶない。今なんなら死んでなかった。なんか死にモーション入んなかった。ウェーって言わなかった。あこれもうさらに下に行けんのか。あなんだなんだなんだ、急にエレベーターアクションになって、この下もタオから行けんだ。あのシャフトみたいなのあるわ。引き寄せて、で蘇生はもし向こうにいても対処できるでしょ。こっち回ってくるんだな。いないし、回復しばいもちゃんとね。あーよかったよかった。入れる。でも下にもあるよな。これ行き止まり説はあるんじゃない。ああー、これスイッチオンだっけ。あオンだね、光ったもんね。なんかどっかのスイッチが入ったんだよね多分ね。お前なんだよなんだよ。あんなのいてもいなくても一緒じゃん。絶対やられてる、絶対やられてる声が入ってる。やられキャンセルってあるんだ。あーもうめんどくさいな。この下もあるな。もう行っちゃうかな下。これ一番下まで行ってみようか。あここが一番下か。ちょっと一回飛ばした、一回飛ばしたことに意味があるのか。どうせ行き止まりだろう。行き止まりあるの。あれ絶対やらなきゃいけない感じになってきたな。死ぬ寸前確認。ああ失敗しちゃった。
逆に負けた気がする。多分これあれだね、手に入れてないと開かないとこなんじゃない。あれこれいい、あれ入り口まで戻ってきたとかない、開けられないとこあったよ。あ、またあった。はい、あーでもここは来てある。来た方が良かったかな。あれもしかしてこれで戻るんじゃない、さっきの階に。さっきの階に電源入れないと開かないところがあって、だからここ来てからじゃないと開かないですよみたいなところあるんじゃない。ちょっと今死んだらめんどくさいことになるからちょっと行こうか。で、おそらくこの先行っても開けられないんじゃないかな。開けられないところがあって、でさっき飛ばしてきたところにそれを開けるスイッチがあるとかじゃないのか。で、あってほしい。これいいよね、押し返しちゃうね。あれ、あ、開いちゃった。いや、こっちは行き止まりだよ、さすがに。行き止まり、3、4匹ゾンビがいるのを期待。あ、これ入り口じゃない？あ、そうだそうだ、多分多分一番最初に来たとこでしょこれ。必要なのそれ。そうだよね、多分ほら、あ、そうだそうだそうだ。いや、いらないんだけど、このショートカットいるのかな。いやー、でもここまで踏まえると多分意味のない行き止まりだな、ここ。サインは引けるんじゃないか、あいつは。意味のない段差。あっ、あれ開けられる。マッチかな。ちょっと待って、まさか、まさかの。あー、おーおー、いいぞいいぞ、いい感じで息が切れてきたぞ。はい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 、まだでした、まだでした、まだでした。いやー、だからあれだね、最初に帽子フェイントで乗り切ったところも同じような罠だったんだな。いや、納得したよ。もう縛るのやめよっかな。もう今ので分かったよ。だから作者的には、あの帽子かぶって脱いでを使って回復するっていうのは想定しなくて、で随所にああやって自利品でやられてしまうっていう場所を作ってるつもりでいるんだよ、多分ね。多分使うよ。